鳥がおるわ。稚魚がいます。稚魚が見えます。めっちゃメダカみたいなのいっぱいおんねんけどね。これでかいやつ待ってくれたんやけどな。待ってくれたんやけどね。おいしそうやねんけどな、この辺。ないな。ないわ。どうしましょう。ここにはね、ウイカがいて、ちょろっと。今見えへんけど、ちょろっと。
出てきた。起きた。今当たったな。当たりました。今一瞬当たりました。及川やな、これ、この波紋は。やっぱり波紋が出てきた。超浅いです、ここ。めちゃくちゃ浅い。当たりあんねんけど、なかなか来なんな。待って。やば。すごいすごい。めっちゃでかいの釣れた。やったやったぞね。うわ、めっちゃオス釣れた。うわ、びっくり。うわ、こんなんおると思わんかった。マジで来ました。あれちょっと水が濁ってるな、これな。綺麗な水がやんだけど。見てこれ。釣れた。すげえ。待ってくれよって感じだな。来ました。石川で釣りましたよ。ちょっと今電池変えとったら来たでこれ。石川、これ見てこの追い星ついた。ほら、完全なね。ほら、見てこれ。追い川のバス。すごい。やったやりましたよ。これこれちょっと水が濁っててね、見えへんな。見てこれ、すごい。はい、オスが釣れました。超追い星できてる。これご飯粒できましたよ。ご飯粒で見てこれ。すごい。ちょっと水濁ってるけどね、すごいわ。びっくり。ご飯粒で釣れると思わなかった。思わなかったけどね、ちょっと釣れたし、あそこにいますけどね、釣れると思わなかったな。波紋があるんで、まだ釣れると思いますね。ご飯粒をただつけるだけです。超浅いんで、20センチもないぐらいです。水深めちゃくちゃ浅い。浅いんでね。水深こんなんです。来たの。こんな。水深たったの20センチぐらい。もう一回行ってみましょう。めちゃくちゃ浅いんですね。でかいですね。思わなかった。お、来た。よっしゃーやったー。及川来た。よし、来ました。今度は映ったね。やった及川さん。2匹目来ました。これもオスかな。婚姻色はそんな出てないけど、まあね、いい感じです。はい、仲間登場。やりました。やっと釣れたな。出ました。ね、人気釣れましたよ、とりあえず。行きましょうか。
みました。水が透明になってきてね、だんだん浅くなってきて、もうちょっとね、釣りにならなくなってきたんで、今日はここで終わりたいと思います。よいしょ。よいしょ。すごいよ。昨日大雨が降りまして、ちょっと水が量が増えましてね、水深ね、こんな浅いんですよ。それでも延べ竿 2.7 メーターのスラガーに唐辛子を受けたかな。でガン玉に、ハリス止め、ハリス 0.35 に針は3号、ご飯粒、ね、今日は釣ったやつと一緒なんです。これね、香ります。はい、人気釣っております。見てください、これ。それでは逃がしてあげましょう。さよなら。さよなら。じゃあね。さよなら。じゃあね。君こっちだね。はい。じゃあね。はい、鹿でございました。昼間ね釣れへんかったけど、夕方の6時前ぐらいなんで、だから日没までの間でこの間は釣れたんでやってみたいと思います。大和原、その橋を渡ります。すごいものができそう。来た来た来た。ちっちゃ。ああ、モロコさんやった。はい、最後に大和川に来てね、夜にでかいの来ました。すっかり夜になっちゃいましたね。はい。それでは見ましてあげましょう。